人々は人と犬の血を引く者たちを伏せと呼び彼らを捕まえた俺撃てなかったんだ猟銃使いの少女と孤独な運命を背負う伏せ俺はなお前の生き玉さえ食いたくて仕方がねえんだよ切ない恋の決断の時伏せ鉄砲娘の捕り物長手を出すな死のは俺の獲物だなんかおめえ男みてえだな失礼な狩る者狩られる者の間に生まれた儚い思い生きててもいいのか伏せ鉄砲娘の捕り物長お前には大事な人がいるかいただそいつが羨ましいと思ってさあちきら伏せに花から逃げ場なんてありゃしやせんよその鉄砲で俺を殺せ愛子にしてこい伏せ鉄砲娘の捕り物帳